そのフッ素コートの貫通性能が上がるっていうのは、うん、フックポイントがそのバスの、まあ、口、まあ、ざっくり口の周り、まあ、喉、顎の奥とかあるんですけど、うん、立ったところからのそのスルッっていう侵入のしやすさが上がるのがいいのか、それとも、うん、ワームのずれやすさがフックポイントの露出のしやすさにつながって、それでフッキング率が上がるのか、どっちなんですか、両方なんですかね。まあ厳密に言ったらどっちもなんだろうけど、ただね、正直実感するのは難しいっすよ、うん、やっぱりテストに関しては刺すということの、うん、に対するパワーのかけ具合によって出るから、うん、だからバスの靴にかかってからその貫通までの方だと思う、うん、大体数値でいうと貫通力が 20% ぐらいアップっていうところが、うんうん、スポンジでねやると分かるよ、うん、刺さり具合が全然違うから、うんうん、多分その、まあ、貫通力に関しては良くなることは間違いないんだろうと、うん、でも例えばバスが来るってさ、すごいあの革の薄いところにあるじゃん、そこにかかった場合って別にそんなあんまり感じないけどさ、うん、もうちょっと奥深くかかった時のそのね、硬いところを貫くね、パワーって言ったら、うん、まあ、絶対フッ素コートしてある方が入ってるから ね、うん、ね、そこはもう良くなるんであればやるに越したことはないって話になるんですけど、うん、さっき言ったそのズレにくさじゃないや、ズレやすさだ、うん、あのこの針はね、いいのはで、そのじゃあフッ素コートしてデメリットじゃなくなっちゃう、デメリットになっちゃうズレやすさって部分で全く関係ない、コイルが止めてくれるから、だからメリットしか来ない。あとはもう一ついいのはトリプルフック、今予見がやってるトリプルフックなんか、あれもちろんやるでしょ、やるやる、でトリプルフックなんかはもちろんワームのズレとは関係ないからメリットしかない、ああいうのはいいんですよ。まああとはね、並木さんやってるトレラフック、うん、そう、あの、うん、トレラフックワイヤーベイト、うんうん、あれも貫通力いいに越したことないんで、うん、で、あの問題はこういうワームフックのね、こういうコイルじゃない通常のタイプは、あのやるんであればやっぱり工夫が必要で、例えばこの TNS オフセットなんかは、よいしょ、このクランクの形かなりね鋭角に曲がってると、 Z 字に、だからそのずれやすくなる部分を形でフォローしてる、だここがちょっとこう普通の90度ぐらいで曲げちゃったりするとやっぱりデメリットが目立ってきちゃうとかあると。そう、あとはもう大ちゃんがあのやった、はい、そうそうそう、これね、あうんの呼吸で何を出してるのか、ね、これパワーワッキーで、これ太軸の方で、もう一つフィネスワッキーって、うんうんうん、あの太軸の方もあるんですけど、いやちょんがけフックで、これなんかはちょんがけしてね、じゃ例えばこうちょんがけした時に釣りしててこう動いちゃう、でこれがやっぱりこうなっちゃうとアクションが実際悪くなるんで、やっぱりある程度、まあこれそれも考慮してちょっとここに角つけてるんですけど、しっかり止まってほしいんですよ。ただこれもツルツルにしちゃうとツルツル動いちゃうから、あえてしてないフッ素コート、ああそれはしてない、うん、とか、あとは自分やったスナックレス猫用のフックも NSS、 これもちょうどねこの針をやってる時ぐらいからフッ素コートやるやんないの選択枠があったんですよ。だけどこれもね一応ストッパー、ループストッパーつけてんですけど、やっぱりズレっていうのは防がないと、これもカバーの中に入れてく釣りなんで、だからこそのこのスナックレスセッティングなんで、ズレたら針先も出やすくなって引っかかっちゃうとか、あとはやっぱりね、せっかくピュッて入れたのに、まあ、曲がっちゃってるとか嫌なんで、しっかりこの形でいてほしいから使わなかったんですよ、フッ素コート。だから何でもかんでもね、うんうん、やらいいってもんじゃなくて、メリットはもちろん貫通力ってもので
あるんだろうけども、じゃあデメリットとやっぱり測りにかけてどっち取るのっていうのをちゃんとその関わったアングラーとあとフィナの開発担当のやることがね、それが一番多分フッ素コートに関しては大事で、フッ素コートって技術的には割と最近ハリにはできるようになったことなのか、なんかちょっと流行りのように各社一気にこう、うん、もう今ね国内外みんなそうやってる、うんうん、日本は早かったんじゃないかな。あ、そうなんだ。アメリカから来たのかなこれ、わかんない、分かんねえな。でも海外もそうなんだ今、もうテフロン加工っつって、うんフス、うん、向こうはもうテフロンって言えばそれで通じちゃうね、フッ素コートはもう、まあ、アメリカ人みんな知ってる。あ、そう、うん、だこの間もハヤブサの針を、うん、アメリカ人に使ってもらいたくて、うん、でアメリカ人にこれはもう日本のフックでフックポイントもよくてテフロンしてあってとかって言うと、あのテフロンで説明したんだ。テフロンです。向こうは通りがいいんだ。そう、そうするともう向こうはもうそれが当たり前のように、うん、お知ってる知ってるみたいな感じになるんだよね。ああ、うん、そうそう。ただあれなんですよ、あのいややったからといってこれも聞いたのは、うん、あの急に作るコストが上がるとかいうもんじゃないんですよ、うん、ただ言ったら確かにねやっちゃった方が売り文句は増えるだろうし、やっちまえってなりそうなもんだけど、やっぱそのやらずにちゃんと考えてどっち取るかをやらないとね。なんかさ、なんで同じフィナのフックなのこっちはフッ素加工でこっちはしてないのみたいに疑問に思う人もいるかもしれないですけど、そこはちゃんと理由があってっていうことなんですかね。うん、